高視聴率を獲得したドラマや大旋風を巻き起こしたドラマなど、韓国でも日本でも人気のドラマはたくさんありますが、あまり話題には上がらずとも、実は超面白いドラマがたくさん存在しているのが韓国ドラマ。今日は日本ではあまり話題になっていない、もしくは体感的に感想多く見かけないけど、実はとても面白いドラマをご紹介いたします。その男の記憶法。ニュース番組でアンカーを務めるジョンフンは常に冷静沈着。出演したゲストにも鋭い質問を投げかけ、視聴者からも人気がありました。そんなジョンフンにはある秘密がありました。それは見たものすべてを記憶する過剰記憶症候群を抱えていることでした。ある日自身のニュース番組に女優ハジンがゲスト出演します。いつも通り鋭い質問をするジョンフンでしたが、天真爛漫なハジンの返答に戸惑ってしまいます。ハジンの返答は亡くなったかつての自分の恋人と同じ言葉だったのでした。ハジンと会うたび過去の記憶が思い出されるジョンフンでしたが、自身にまっすぐ向かってくるハジンが次第に気になっていきます。記憶に関わるサスペンスロマンス。2020年 MBC ドラマ。主演は現在有益な詐欺でも主演中のキムドンウク様、そして女神降臨のムンガヨン様。主演の二人が抱える問題を乗り越えていくストーリーなので、明るく楽しい話ではありませんが、その中でムンガヨン様演じる女優ハジンの天真爛漫さが救いになります。そして大人の魅力があるキムドンウクさんとのケミもとても素敵。徐々に過去が明かされていく展開にハラハラが止まりません。Amazon プライムや U-NEXT などで視聴可能です。山岳屋台。夜な夜な現れ、人々の恨みを晴らす手伝いをする山岳屋台。そこの女主人ウォルジュには、10万人の恨みを晴らさなければならない秘密がありました。そんなある日、山岳屋台に、人に触れると相手が悩みを打ち明けてくるという不思議な力を持つガンベが仲間に加わり、ウォルジュたちと共に人々の恨みを晴らしていくことになります。大人気ウェブ漫画が原作のファンタジーヒューマンドラマ。2020年 JTBC ドラマ。主演は彼女は綺麗だったファンジョーム様、ゴールデンスプーンのユクソンジェ様、シュープ、チェウォニョン様の3人。ファンジョーム様演じるウォルジュの性格がとても強烈で、彼女の演技にハマるかハマらないかで、このドラマにハマるかどうかも決まりそうです。人の悩みを解決していく話ですが、そこまで重たい話ではなく、主人公たちのキャラもあって、軽い気持ちで見られるドラマです。全12話で1話完結型と見やすいのもポイント。Netflix で視聴可能です。こっそり熱愛し。若くして下宿屋を営むヤンパンのユンダノ。ダノが営む下宿屋イファオンは家教を受ける人専門の宿でした。そんなイファオンに容姿端麗な下宿生が3人もやってきます。久しぶりのお客に喜ぶダノでしたが、借金取りから父親が借りていったお金を返せなければ、イファオンを引き渡せと告げられてしまいます。困ったダノは借金取りを送ったチャンハンガンの元へ交渉に行き、借金を返す代わりに、チャンハンガンが探しているペセソンのイッソルを見つけると約束します。ダノとそれぞれ秘密を抱えた下宿生3人の爽やかでミステリアスなロマンス時代劇。今年放送されたばかりの SBS ドラマです。主演は18のシンエウン様、18アゲインのリョン様、赤い袖先カンフン様、第3の魅力、チョンゴンジュ様といった新進気鋭の4人。時代劇でありながら若手の4人が主演なので、そこまで大きな期待があったわけではないと思うんですが、いざ放送が始まってみると内容の面白さとラブラインに多くの人が虜になりました。序盤は少女漫画のような展開があり、後半からはそれぞれの秘密が絡み合い、大きな展開に巻き込まれていき、一体誰が誰で、誰が何をしようとしているのかとても気になるストーリーです。ただ複雑さはなく、新鮮なキャストたちのおかげもあり、重々しさもないので、時代劇はあまり見ないという方にもおすすめです。Amazon プライムで視聴可能です。恋愛体質、30歳になれば大丈夫。ジンジュ、ウンジョン、ハンジュの3人は、同じ家で暮らす親友の中。破局と復縁を繰り返した末、7年来の恋人と別れたジンジュ、恋人を亡くしたウンジョン、シングルマザーのハンジュと、それぞれ波乱万丈な人生を送りながら30歳を迎え、互いの悲喜こもごもを共有し生活しています。そんなアラサー女性3人の恋や仕事の人生奮闘記、1話ごとに告白の仕方や恋人の前でおならをするのかなど恋愛の過程や心理をテーマに扱っている超個性的なヒューマンドラマ。2019年の JTBC ドラマです。主演は現在有益な詐欺で主演中のチョンウヒ様、ヴィンセンツォのチョンヨビン様、ドアロックのハンジウン様、
そして男性陣はアンジェホン様にコンミョン様、さらにはソンソク様も出演しています。もう隠れた名作と言えるほど隠れていないかもしれませんが、本当に名作で私の人生ドラマの一つです。それぞれのキャラクターの個性的な考え方や価値観にジーンときたり、クスッときたり、爆笑したり、会話のテンポや間の取り方、セリフ、どれも他のドラマとは一味も二味も違った、とにかく斬新なドラマです。 Unext などで視聴可能です。30だけど17です。主人は17歳の時、バイオリニストを目指す他校の女子生徒に一目惚れしますが、告白を決意した日にバスの事故があり、自分のせいで初恋相手を死なせてしまったと心を閉ざして生きてきました。一方、17歳の時に事故に遭い昏睡状態のまま眠り続けたソリは、30歳になったある日目を覚まします。バイオリニストになる夢も家も友人も何もかも失ってしまったソリは、わずかな記憶をたどり自分が住んでいた家を訪ねますが、その家にはウジンとウジンの甥っ子のチャンが住んでいました。ソリの家族が見つかるまでという条件付きで一緒に生活を始める3人でしたが、30歳になってから17歳の心のまま目覚めた女性と心を閉ざした男性の温かいロマンスドラマです。2018年の SBS ドラマ、主演はロマンドクターキムサブのヤンセジョン様、今月始まる生まれ変わってもよろしくの主演を務めるシンヘソン様。シンヘソン様演じるソリが常にポジティブで、見ているこちらも力をもらえます。また主演のヤンセジョン様はもちろん、アンヒョソプ様、イドヒョン様まで出演しているとても豪華なドラマです。韓国では視聴率も高かったので隠れた名作というわけではありませんが、日本では体感的にあまり見ている方がいないような気がしたので紹介してみました。 Unext や Hulu などで視聴可能です。最後にもう一作、シカゴタイプライターをご紹介しようと思ったのですが、残念ながら現在どこも配信をしていなかったため断念しました。皆さんが知っている隠れた名作があればぜひコメント欄で教えてください。